はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、かえでさんちへようこそ。いや、雑談動画ね、もう最近は本当に週に1回っていうか、週にでもないか、3回ぐらいやったと思うんですけど、どうなんだろう、雑談動画ってどうなんですかね。ダメですかダメですかって言い方もおかしいね。で、一つの動画にさ、2、3のね、まあテーマがあって、短いテーマがあって、まあそれを詰め込んでっていう感じでやってはおりますけども、無理ある？それかもっとね、長い時間でもいいのかなって思ってるんで。その前のね2つぐらいはまあ3つぐらいあって、ちょっと一周にしようかなと思ってたんですけど、まあそれでもなんかね、聞きづらかったりだとか、長すぎてもどうなんだろうと思って、でまあ3つぐらいで分けて、まあ動画にしたんですけども、なかなかね、その雑談動画っていうのもやっぱテーマを探してしまう部分があって、やっぱ聞きこもりというかさ、ねえねえねえってやっぱそのテーマっていうもの、雑談とかさ、話が変わりまくってるな。ねえ、まあそういうのがいいっていう人もね、やっぱりなんか2はいらっしゃるんで、まあ、安心していらっしゃるんだろうけど、なんか話が変わってるな。で、まあ中身のない動画でもいいかなとはちょっと思っております。まあね、前にも言ったかもしれないけど、まあ一つの動画にするには内容がないなっていうようなものを3つ4つ集めて、まあ、こういうね30分ぐらいの雑談動画にしてはいますけども、まあ内容がないっていうか、まあ一つのね動画で、まあ、5分10分ぐらいの話が盛り上がるというか、膨らませる内容かっていうとそうでもなさそうだなというものが、まあ、2、3個あったりだとか、まあ、2、2日、3日ぐらいでちょっと不思議に思ったけどなーっていうものを、まあ別に深掘りすることでもないなっていう、まあね、話題とかってあると思うんですけど、まあ私がね、他の人は、まあ、深掘りするような内容であったとしても、別にね、私には興味がないっていうような動画ってあったりとかするし、動画じゃないや、まあ、そういう話ね、社会的な問題を、ねえ、最近の気になるのはやっぱり、神奈川県の臭いって言われてるやつね、あれがちょっと気になるね。やっぱ、いろんな動画でも上げられている、まあ、しつこいほど私も上げてたりとかしていますけど、やっぱね、地震とつなげてしまう部分がありますし、まあ神奈川県にね住んでいるんで私も、なのでやっぱ地震が起きるんではないかって思ってて、ちょっと気になるところではあるんですよね。
あと、そう、今年はね、年末多分、実家の方には一回集まることはないかな。まあ多分、また集まると思うんだけど、その、何回忌っていうか何周忌？何周忌っていうのを今年はやらない。だいな、去年が3周忌だったんで、今年と来年あたりはやらないのかな。そうだね、久しぶりにね、まあ本当に親戚一同、まあ私も含めて会わなかったりとかするし。まあね、うちの父親もね、本当に急に亡くなったんで、え？っていうような感じで、あっという間にというか、なんというか、びっくりしましたね。しかも、ねえ、正月早々っていうか、まあ1月の、まあ終わりにかけてなんだけど、まあそれでもねえ、びっくりしましたけど。そうか、今改めてちょっと思ったらだけど、まあ本当に3年ぐらい経つけど、ああやっぱりいないんだねって、まあ本当に分かってるんだけど、自分の中ではね分かってるんだけど、改めて思い出すというか、改めて見ると、そうかーってしんみりしてしまいますね。あとね、本当にうちのおばあちゃんも弱々しくなってきた。たまにね、本当に1ヶ月に1回とか2ヶ月に1回くらい。まあ、今年はね、ちょっと、2、3ヶ月に1回ぐらいしか会ってなかった、会えないんですけども、やっぱ見るたんびに弱くなってるし、まあ、その、手すりがうちの実家の方に、まあ、もう備え付けていたんですけど、つけてるんですけど、それを手に取って伝わって、で歩かないと本当に、歩けなくなってきてるんだ。あと杖がないと歩けないっていうのもあるし、なんか本当に2、3年前、まあばあさん、あじいさんじゃねえ 違う違う、うちの父親なんかもね、いた時にも、まあある程度シャキシャキと、まあね、その手すりに手を添えてはいるものの、まあ、ね、そういう心の支えではないけど、そういうものがあったから、まあ、ある程度、シャキシャキというか、はつらつまではいかないけど、まあ、年の終わりには、ね、ハキハキしてたんじゃないかなと思ってたんだけど、急にもう2人暮らしになって、うちの母親と一緒にね、住むようになって、あ、こんなに弱くなるんだって、なんか違う、だから自分の小さい頃のイメージって多分あると思うんですけど、あ、こんなに違ってくるんだと思って。まあその前にね、ちょっと 母方の親戚の問題があったんで、まあ、それの部分もちょっとあるのかなっていう、ね、いうのがあったりとかするんですけど、まあ話がね、それちゃいましたね。だからそういうね、まあ、別にさ、うちのね、実家の話とかさ、そういうの話しても雑談の中に入れてもなって思いながらもね、ちょくちょく入れてたりとかしてて、
まあ、そういう雑談動画もいい、まあいいかなと思っていますね。まあ雑談動画はいつになるか分かりませんけど、皆さんどうでしょうか。もしね、いい案、こういう雑談動画はどうでしょうかっていうお話があったら教えていただけたらと思います。それでは皆さん、さようなら。